この世にありえない事件なんてないはずだ。そう緊張しないで。たとえみんながリネとリネットを疑ってても、私たちは観客席で彼らを応援してるから。私らでさえ理解できてないんだし、フリーナ様が完全に理解できたとは思えないもんね。ありがとな、ナビア。それじゃあ行ってくるぜ。うん、幸運を祈ってるよ。あ、やっと君たちに会えた。どう？調査の方は順調？う、実を言うと、がっかりさせちゃうかも。いいえ、手伝ってくれたこと、すごく感謝してる。君たちのその落ち込んだ様は何だい？調査には何の収穫もなかった。そうだろ？まあ、当たり前とも言える。罪ある者から無罪の証拠を見つけ出すことなど不可能だからな。だが、ここで止まってくれるなよ。君は僕が一番相手にふさわしいと見込んだものだ。あっさりこ、双方が揃った。これより、マジックショーで起きた突発事件に関する審判を始める。ではまず、この場にいる観客が事件の経緯を理解できるよう、被告人リネにマジックの種について解説してもらう。はい、僕が説明し、リネットは舞台で実演してくれます。道具も用意できました。では被告人、君の証言を整理してみよう。マジックが始まった時、君は観客席側のマジックボックスに入って隠れていた。故に犯行を実行できるはずがない。この理解に間違いはないかね？はい、大審判官。それではフリーナ殿、原告側としてこれに対する反論はあるか？ああ、当然だろう。最初の日は僕がつけてやろう。リネ君、君は嘘をついている。君はホールジーをさらい、コーエルを殺害しようとしたのだから、長い間地下道や箱の中になんぞいられたわけがない。それはあなたが僕を有罪だと判断したことに基づいて推測したにすぎません。そう、じゃあ君は箱の中にいた時何か聞こえたか？もちろん、耳をつんざくようなカウントダウンの声です。それで時間を把握してサプライズを生み出すわけですから。その他は？印象的な物音とか？ありません。しかし、カウントダウンが30秒台に入った頃、会場には鈍い物音が響き渡った。誰もが聞こえていたはずだと思うけどね。おい、なんかおかしいぞ。確かに、あんな大きな音、箱にいたなら絶対聞こえたはずなのに。あの時、俺は箱の近くの席で、はっきり聞こえたけどな。あの天秤、まさか。翔くん、マジシャン本人の言葉を借りようか。瞬きのタイミングは慎重に選ぶことってね。全員見ただろ？今のがまさにアリバイの崩れた瞬間だ。もちろん、君のアリバイを崩すだけでなく、別の武器も用意してある。僕はとっくに準備万全だよ。世の中には根拠のない自信というものは存在しないのさ。君とリネット君は、ハウス・オブ・ハースの人間だろう？ハウス・オブ・ハースだって？道理でそんなことを。連続少女失踪事件はファデュイの仕業だったのか。なんか一番納得の答えだな。じゃあ、舞台上の予期せぬことも事故とは限らねえな。一体何の関係が。
僕とリネットの身分はこの件とは無関係のはずだ。確かにね。だったら皆の前であの1分間の出来事を思う存分最初から最後まで説明するがいい。今の君にとっては疑いを晴らすのが最優先だ。言えないことなんてないはず。まあ脚本がすでに矛盾しているなら話は別だけどね。異教の旅人は何も言わなかったが、とても驚いていたように見えた。次は仲間割れかな。楽勝すぎるね。こんな尋問に緊張して一晩中眠れずにいたなんて全く損したよ。いや、おいリネ、なんでそういうことを教えてくれなかったんだよ。静粛に。被告人リネ、フリーナ殿が挙げた2つの観点について改めて確かめさせてもらう。歌劇場で鈍い音が聞こえた時、君は箱屋地下道にはいなかった。そして君と君の妹がハウス・オブ・ハースのものであること、それは事実なのか？私の質問に答えたまえ、被告人。ごめん。はい、大審判官、すべてその通りです。やっぱり。ここまで来たらもう判決を下していいでしょ。どうしよう。どうぞ。ではあなたの主張は？そんな必要ねえんじゃねえの？もう決まってんだし。弁護してくれる人まで騙すやつとなんか、これ以上話しても何も出てこないでしょ。静粛に。合理的な主張だ。これより休廷とし、1時間後審判を再開する。そんな事実を知ってもなおリネ君の弁護を続けるというのか。どうやら僕のお相手のプロ意識は想像を絶するようだ。僕の愛しい観衆たちよ、勝利の喜びはもう少し心の奥に沈めておこうじゃないか。まさかあんなことまで水神様に掘り出されちゃうとはね。いや、困っちゃったよ。ごめんね、旅人、パイモン。ごめん。もう、どこから突っ込めばいいかわからないぞ。あれだけお前らを信じてたのに。調査するとき、オイラたちの推理は全部お前らが犯人じゃないって前提の上に成り立ってたんだぞ。ひどい話はしたくないけど、オイラ本当に怒ったからな。申し訳ない。君たちが怒ってるのは分かってるけど、それでも僕の説明を聞いてほしい。君たちとファデュイの間にはこれまでの旅でいろんないざこざがあったって聞いてる。きっと名前を聞くだけで不快だろう。だけどファデュイという組織はとても大きいんだ。執行官の方々は個性豊かで、成し遂げたいこともそれぞれ全く違う。今私たちは人を助けたいと思ってる。できるだけ多くの人を。そう、この国とここにいる人たちが直面するかもしれない災難に対して僕たちは感情的な面では同じ立場のはずだ。だから身分さえ明かさなければ僕たちはとてもいい友達になれるかもしれないと思った。
君たちに対して嘘をつきたくなかったから、あえて隠すことにしたんだ。真実は確かに重要だよ。でも全ての真実をいつも明らかにしてしまえば、僕たちは多くの力を無駄に使うことになる。そうだね。だから君に判断してもらおう。いや、もしも僕が君だったら、僕もこのリネってやつは信用できないかもね。偶然の出会い、ファデュイという身分、その上マジシャンとして人を欺く演出を披露するのが仕事だなんてね。でもそれでも僕を信じてほしい。少なくとも今回の事件の犯人は僕じゃない。ごめん、でも許してほしい。そう言われてもな。そうだ、まずはお前の答えを聞いてからじゃないとな。オイラたちの信頼が欲しいなら全部素直に吐くんだぞ。ああ、もちろん何でも答えてあげる。僕たちはずっと油脂最低カーディナルがどのように機能し、なぜ自意識を持てているのか、なぜ全ての罪状を正確に判決できるのかを知りたかったんだ。その後調査をしていく中で、油脂の下にそのコアが存在していることを知った。その時から僕とリネットは交換ボックスのマジックを考案し始めたんだ。真の目的はそのコアに近づくためだった。それが一分間も取ってた理由か。そうだよ。観客が60回のカウントダウンを終えるにはおよそ75秒かかる。そして僕が向こう側のボックスに入るのには15秒あればいい。だから地下道に飛び降りた後は通気口から歌劇場の地下に向かい、コアのある部屋で調査をしてた。その通気口はこのために地下道を作る時に掘られたの。何にも、部屋について調査を始めようとしたら突然人の声が聞こえたんだ。あまりにもおかしい。当時その部屋にいるのは確かに僕一人だったはずなんだ。他の人が現れるなんてありえない。その声は僕のことを知っているようで、僕に話しかけようとした。慎重を期して僕は調査を諦め、すぐに元のルートをたどって戻ったんだ。そして戻る時に割れた花瓶と落ちた服を見た。でも残り時間は少なかったから、よく考えている暇はなかった。その後はご覧の通り殺人事件が起こったわけだ。確かにそれなら、あの鈍い音が聞こえなくて当然だよな。もちろん予言のためさ。予言の危機に対応するために僕たちはこの国の全ての秘密を知る必要がある。そうしないとみんなを救う方法を知ることができないから。これが全ての真相だ。これ以上は何も隠していないって誓うよ。こんな風に君からの信頼を失う状況に置かれることは本当に僕の本意じゃないんだ。でもさっきも言った通り、あとは君が判断してくれていい。ファデュイへの不信感から離れたとしても仕方ないさ。お前が決めてくれ。お前がどう思おうとオイラはお前についていくぜ。そうか、ありがとう。チャンスを与えてくれてありがとう。よし、今の問題はあの天秤がリネとリネットにとってかなり不利になってるってことだな。これからの審判の過程で真実を見つけるには、なんとかして水神の告発に反論しないと。お？そうだな、お前の言ってることオイラも把握できたぞ多分。
双方元の位置に戻ったようだな。それでは審判を続ける。休廷前、被告人リネはフリーナ殿が提出した新しい証拠を全て事実だと認めた。ならばフリーナ殿から事件の状況について述べてもらおう。長い間待った甲斐があった。さあ諸君、よく聞きたまえ。今回はリネ君の視点から事件全体を再現しよう。観客のカウントダウンが始まった時、リネ君はすでに地下道にいた。トロッコが地下道を通る間に彼は箱を開けてホールジーと取っ組み合いの喧嘩をし、あの鈍く重い音を立てた。リネ君はその音が歌劇場全体にまで響き渡るほどだったことに気がつかなかった。だからさっきの尋問ではわざと最後、リネ君は花瓶を使ってホールジーを気絶させ、彼女が誰かということが服装から周りにバレないように上着を脱がせた。しかしその時コーエルが異変に気づき地下道に降りてきて、偶然リネ君の犯行を目撃してしまった。そこでリネ君はまたコーエルを気絶させ、彼を箱に入れた。その後リネは気絶したホールジーを観客席側のマジックボックスを通して待機していた仲間に引き渡し、仕掛けを操作してコーエルを事故死に装って殺害した。これこそが事件の全貌さ。原告側が述べた状況説明に対し被告人から反論はあるかね。反論の鍵は時系列順にリネが地下道で何を体験し何を目撃したかってところ。これは有効な反論には、これは有、これは、これは有効、これは、リネの話によると地下に入った後は通気口を通って地下道を離れ、これはリネはユシキのコアを保管する部屋に行った。それが真実の、これはリネは地下道のトラブルに巻き込まれたわけじゃない。ただ戻った時に現場に残された。名探偵パイモンから言いたいことがあるぞ。カウントダウンが始まった時リネは確かに地下道に入ってた。でもこいつはすぐに通気口を通って歌劇場の地下室へ向かった。つまり着いた後リネは誰もいないはずの部屋で話し声を聞いた。それで違和感を覚えたからすぐ部屋から引き返すことに決めたんだ。そんで地下道に戻った時には
すでに犯行現場は出来上がってた。でもマジックを無事に成功させるためにリネは立ち止まってる暇はなかった。そしてリネが地上に戻ったら事故が起きた。これがリネ視点からの説明だ。以上。すごい、おいらすごくないか。要するに君たちはリネ君が全く事情を知らなかったと主張してるのかい。ああ、そうだぞ。え、僕の推理に。もしコーエルが地下道に入らなかったら、リネは一体殺すために仕掛けたって言うんだよ。お前の言う真実に従えば、リネはただ少女を誘拐し新しい失踪事件を作るだけでよかったんだから、わざわざ舞台で殺人を犯す必要なんてないだろ。一理あるな。そうそう、そうこなくっちゃ。さすがは私の相棒、形勢逆転だね。僕の推論を大胆に否定してくれたけど、自分の方が正しいなんていう証拠はあるのか。覚えているが、それがどうした。彼がずっとマジックボックスの中にいたなら、その音が聞こえなかったはずがない。ああ、つまり仕業じゃないなら、一体誰が犯人だって言うんだ。第三者がいる。失踪者の名はホールジー。普通の観客だけど、死者の名はコーウェル。リネの面白い。君の推理を話してみるがいい。これから私がやるべきことは
事件の真相を導き出し、コーウェルが何をしたのか、いかに歌劇場の入り口からは誰も出入りしてない。死者の名はコーウェル、リネの地下道にはホールジーの服が残されてた。この音は犯人と失踪した少女。その間リネはずっと地下道にいなく、この通気口を二人で同時に通ろうとするのは無理がある。この通気口をその間リネはずっと地下道に。あの音は犯人と失踪した少女。歌劇場の入り口からは誰も出入りしてない。死者の名はコウ。地下道にはホールジーの服。あの音は犯人と失踪した人。地下道にはホールジーの服が残されてた。おそらくあの音は犯人と失踪。歌劇場の入り口からは誰も出入りして。あの通気口を二人で同時に通ろうとする。あの通気口を二人で同時。地下道にはホールジーの。落ち着こう。行き詰まったら考え。マジックと一緒さ。最終的に見えるものを。ホールジーを失踪させる方法が分かれば。そうだな、それが分かれば話は早いんだけど。マジックじゃあるまいし、生きた人間が、舞台上のリネットが水槽から消え。失礼だが、親愛なる諸君、観客たちが待ちくたびれていることに気づいていないのかい？この歌劇場で場をしらけさせることほど。被告人側に有益な発言ができないならば次の段階へ移る。その間リネはずっと地下道にいなかった。あの音は犯人と失踪した。死者の名はコーウェル。歌劇場の入り口からは誰も出入りして。花瓶は偶然割れたわけじゃない。もっと。お前の言いたいことオイラにも分かったぞ。ホールジーが誘拐されたんじゃなく消え去ったなら全部つながるぞ。あの水槽脱出のマジック、リネットがオイラたちの目の前で消えて服だけを残したのと同じだ。もし人を水に変える方法があるなら。待った君、自分の言ってることがいかに馬鹿げてるか気づけるといいね。人が水に変わる、そんなことあるわけがないだろう。あれはマジックだ。現実にあってたまるか。果たしてそんな必要があるのかね。そっちのリネ君は
真相を一番よく知ってるはず。マジックなど所詮は一種の目くらまし。しかし事件の中のホールジーは正真正銘消えたんだ。いえ、それでも僕は旅人の判断を信じます。真相は必ず存在する。不合理なところが全てそこに集まれば新たな発想が生まれ、彼は死者だから。これまで僕たちは彼にあまり目を向けていなかった。しかし事件の解決に進展がない今、死者の手荷物を調べることくらい難しいことではないはずです。はあ、人は行き詰まると熾烈な策しか思いつかなくなるものだね。これは代理人の合理的な訴えであり、現段階で事件の結論が出そうにない以上、証拠を増やせることは審判の進展に有益であろう。警察隊を休憩室に送り、死者コーエルの手荷物を捜査させたまえ。捜査は継続中だが、重要な進展があったためこの場にいる皆さんに共有します。コーエルの荷物からは液体の入った試験管が何本も見つかり、それぞれにはラベルが貼られていました。バッグにあったノートではこれらの液体は原子大海の水と書かれています。原子大海の水。ノートによればコーエルはとある違法薬物の密売組織に所属していたようで、協力して計画を実行していた共犯者がいました。またノートには安全に使用するための注意事項が多く書かれており、溶かすというキーワードが何度も出てきます。ある試験管にはエピクレシス過激症と昨日の日付が書かれており、中身は使い果たした模様。ノートにはさらにこの妖怪特性はフォンテーヌ人に対してのみ効果を発揮できると記載されています。おそらくホールジーは実験台に選ばれたんでしょう。したがって俺たちはリネ側が提出した推測にはそれを裏付ける十分な証拠があると考えています。おいおい、人が水に溶かされるなんて冗談だろ。こんな馬鹿げたことがまさか本当だったの？おい待てよ、例の予言を彷彿とさせるような気がするが、ただの偶然だよな。人は水になれる。だから水槽の本当の目的は水たまりを隠すこと。コーエルはあの少女に目をつけて。待って、まさか。あんたたち早くこっちに。お嬢様、お待ちください。相棒のことはどうなさいますか？とにかく今は私についてきて、私の顔を信じて。静粛に。全てのものにとって衝撃的な発見であったが、現時点ではこの手がかりの真偽を確認する術がない。行方不明になったホールジーがまだ見つかっていない以上、当法廷ではこの手がかりの内容を暫定的に有効とみなす。警察隊はこの手がかりに沿って調査を続けてくれ。被告人リネ、君たちの推測は裏付けられた。話を続けたまえ。ねえ、ありがとうございます大審判官。この推測が成立して無関係に見えていた多くの糸がつながりました。そうだな。例えばずっとはっきりしてなかったあのロープについてたフックのこともよく考えるんだ。コーエルの手口はきっと原子大海の水と関わってるはずだぞ。水槽を吊ってたロープが花火で焼き切れてしまったことについても、水槽そのものじゃなく水に重点を置いて関係。死者の名はコーエル。今にして思えばあのフック付きロープは他の原子大海の水はリネットはずっと舞台上のマジックボックスの内側には、リネットはずっと舞台上、死者の名はコーエル。
から立てていた計画の通り、コーウェルは水槽のロープと抽選機に細工して今回のターゲットをロックした。ホールジーの入ったマジックボックスが降りてくると、フックは徐々に引っ張られて箱の上部にあった風船を突き破る。上板に固定されていた風船は破裂し、風船の中の原子大海の水が下にいたホールジーを溶かし水にしてしまったんだ。その後コーウェルは地下道に入って、花瓶を割って地下道の水が花瓶の水だと思われるよう細工し、残りの証拠は舞台上の水槽に隠した。ところが地下道でコーウェルは予想外の事態に遭遇し、証拠隠蔽のための水槽が原因で命を落とすことになる。一理あるな。これでずっと疑問だったいろんな証拠もつながったね。まずい、僕も奴らの推理は理にかなってると思ってしまったぞ。まさか本当に無実の者に濡れ衣を着せてしまったのか。どうやら今解決していない唯一の問題は、当時コーウェルがどんな状況にあり、それがどう彼の死につながったかということのようですね。彼のノートによれば、彼には共犯者がいた。まさかその共犯者と何か関係あるのでしょうか。たった今ある警察隊員から連絡が入った。新しく見つかった証拠を提供したいとのことだ。舞台の真ん中に来てもらい、調査の状況を説明してもらおう。大審判官、ありがとうございます。ついさっき他の関係者の荷物を調べさせたところ、リネのバッグの中からコーウェルが持っていた原子大海の水と全く同じものを見つけました。バカだ。ありえない。なんと劇的なシーンだろうね。反撃に使うはずの弾丸がかえって自分自身に致命傷を与えてしまうとは。さて、全ての疑問が解決したね。親愛なる民よ、忠実なる観客よ、この僕が僕の推理によって今回の事件に終止符を打ってあげよう。まずリネ君は少女が溶かされることに一切関与する必要はないため、彼のアシスタントであるコーウェルはその時点でマジック道具への細工を終えており、しかし邪念を抱くリネ君は引き返した時この手柄を独り占めに。結果リネ君はコーウェルを気絶させ、本来の痕跡を隠すため、このような残酷で露骨な結論を出すのは実に心苦しいが、かの有名なファね、リネ君。証拠はもう使い切った。説得力のある反論、もはやここも、思いつかない、思いつかないぞ。そもそも新しく出てきたあの原子大海の水っていう証拠が痛すぎるだろう。なんで今になってあんな証拠が出てくるんだ。さて、この場にいる全員がその目で見た通り、僕の推理は完璧なものだ。おそらくこれでフィナーレとなるだろう。それじゃあ万人に崇敬されるそこのた、みんなちょっと待って、私の話を聞いてちょうだい。静粛に。お嬢さん、審判では秩序を守っていただきたい。まあまあ、私が口を挟んだのにはそれなりの理由があるんだから待ってよ。ほら、弁論ばっかり聞いててみんなも疲れたでしょ。マジックショーをもう一つ見てみたくない？消えた少女をもう一度目の前に出現させるマジックショーをね。じゃあお願い、リネ。何を言ってるの？お嬢さん、がっかりさせるかもしれないけど、そういう奇跡を作り出すことはいくら僕が魔術師でもできやしないよ。ねえ大魔術師さん、マジックで最も重要なポイントは人を惑わすことでしょ。人々の目に映るマジックはいつも真実を隠し、面白く、そして偽りの事象だけを見せる。でも
みんなが偽りの事象を真実だと思った瞬間、その魔術もまた人々の目には真実として映るんじゃない？そしてそんなマジックこそ一番素晴らしく今日のフィナーレにふさわしいと言えるでしょ。さあリネにリネット、もう一度やってみて。安心して、スピナリロースらは悩めるあんたたちのためにもう準備を整えてあるから。あんたたちこそ舞台のスポットライトを浴びるべき存在、魔術の創造者。最後のショーはあんたたちが主演を務めないとね。分かったよ。じゃじゃーん。どうも。まさかあれって失踪したホールジ？人が解けるなんてやっぱり嘘だったってことか？先に言っておくけど、法廷で本当のことを証言したら罪が軽くなるってその人から聞いて、それでここに来たの。さっきまでずっと外で隠れながらこの裁判を傍聴してた。私が審判されるんじゃないかって怖くて怖くて。だから誰にもバレてないことを知ってほっとした。でも気づいたらこの人に捕まってて。ふふん、私たち3人のことは甘く見ないでちょうだい。どこから話したらいいか。とにかくごめん。コーベルを殺したのは私なの。は？何？どうして？私本当はホールジーじゃなくて、本名はリリア、モンド出身なの。リネのショーがすごいって聞いたから見たかったんだけど、チケットを買えなかったから1枚すったのよ。それが私の本業でね。スリなんて朝飯前ってわけ。今まで一度だって捕まったことがないわ。でもそれがまさか先日ロマニタイムハーバーで私のスリに気づく人がいるなんてね。その時はなんとか逃げ切ったけど、私を追ってきた人の中にそこのリネがいたのよ。あ、どっかで見た覚えがあると思ったらあの時の泥棒か。お前の身のこなしがすごかったって確かリネが褒めてたよな。まあなんとかあの場は乗り切ったんだけど、ショーを見に行ったらまさか今度はあの抽選機に選ばれるなんてね。しかも彼がメロピデ要塞なんて口にするし。だってそこって監獄でしょ。てっきり目をつけられたんだと思ってびっくりしちゃって。だからまずは合わせるふりして隙を見て逃げようとしたの。けど急に水をかけられた上に誰かが地下道に入ってきて私を捕まえようとするし、そのまま捕まるなんてごめんだったからさ、その人を気絶させて箱に入れたんだ。ただ逃げ道がなくって、だから服を着替えてショーの衣装ケースの中に隠れることにしたので、最初の警察隊員が現場に駆けつけたタイミングで私は隙を見て抜け出して、それからは歌劇場内で身を潜めてたってわけ。おお、あの中に人って隠れられるもんなのか。でも誓って水槽が落ちてくるなんて知らなかった。絶対絶対にね。こうなるって知ってたら彼をマジックボックスに入れはしなかったわ。盗みはするけど殺人になんて絶対手を染めないから。ここまで来てやっと事件の全貌が見えてきたな。今度はリリアの視点で最初から最後まで事件を振り返ってみよう。これは有効な反論には。これは。これは有効な反論。これは。これは。こ
これは、これは、あのもの、これは、これは、この状況、これは、これは、有効な、リリアは、パッパカパーン！名事件当時、幸運な観客として選ばれたリリアは、思いがけない展開にパニックになってしまう。その上、地下道に入った途端水をかけられて、そのパニックも最高潮に。だからリリアは扉を破ってそこから出た。オイラたちが聞いた音はズバリこれだな。その物音を聞いたコーウェルは地下道に入り、計画通りに溶けていないリリアに気づいた。けどコーウェルは知らなかったんだ。リリアがフォンテーヌ人じゃなくて、ショーを見るためにチケットを盗んだ。ドロップ。そしてコーウェルは原始大会の水が効くには時間が必要だって勘違いした。でリリアを無理やり箱に押し戻そうとしたんだ。花瓶はその取っ組み合いの際に割れたんだと思うぞ。最終的にリリアがコーウェルを気絶させて、そいつを箱に入れたってわけ。そんで逃げ場のなかったリリアは服を着替えて、ショーが終わるまで衣装ケースに隠れてたんだな。歌劇場を出るには警察隊のチェックを受けなきゃいけなかったから、それから2日間リリアはずっと歌劇場の中にいたんだ。マカロンを食べながらおしゃべりしてた時、いつの間にか2つなくなってたけど、お腹を空かせたこの子に食べられてたってわけか。まったく本当に泥棒の天才ね。これで地下道で何が起きたのかはっきりしたな。そういうことだったのね。素晴らしいわ、ブラボー。被告人側の主張に対して異議はあるかね、フリーなど。僕は何も言うことはないのか、フリーなど。ちなみに審判が終わるまで原告側は退廷できない決まりだ。なら、なんで僕の考えが分かったんだ。はあ、意義はない。僕の負けだよ。まったく、わざわざ聞かなくてもいいだろ。僕にだってメンツってもんがあるんだぞ。空気が抜けた風船みたいに一気にしぼんじゃったぞ。では意義がなければ、フォンテーヌの最高審判官である私がこの事件の一部始終をここで振り返らせていただこう。少女失踪事件の真犯人であるコーウェルは観客リストから次のターゲットを選んだ。抽選機にあらかじめ細工を施しておけば、そのターゲットの少女は必ず選出される。また犯行の痕跡を消すため、コーウェルは水槽を落とすことで少女が溶けた後に残る水を隠そうと画策した。それをなすために水槽を吊っていたロープに細工し、ショーの最後に打ち上げる花火を利用したのだろう。そして彼は少女を溶かすために風船にもある細工をした。そう、原始大会の水を入れたのだ。最後にコーウェルは少女をマジックボックスに入れる際、あらかじめ用意しておいた復活マジックショーが始まり、少女の入ったマジックボックスが地下道に入るとフック付きロープが引っ張られるという仕組みだ。無論当初のプランではこのタイミングで少女は溶けるはずだった。だがリリアはフォンテーヌ人ではない。さらに彼女はマジックボックスから逃げ出したの。異変に気づいたコーウェルは地下道に入るとリリアに遭遇した。そこで彼はある勘違いをしてしまう。しかし相手は思いもよらぬ犯行を見せる。格闘の末に彼は気絶させられ、一方リリアは先ほど彼女が述べた通り地下道で着替えて身を隠すことにした。その間被告人リネはずっと歌劇場の地下にいた。こうして事件の全貌を振り返るに被告人は無罪。よかったな、リネ、リネット。ただしリリアと被告人リネの行為に関しては別途審議をする必要がある。本一件は
もうユシ最低カーディナルに最終判断を任せていいだろう。よってこれにて判決を言い渡す。ひひ、名探偵パイモンの大事やるじゃん。ありがとうみんな。では警察隊員ボーン殿、説明してもらおうか。君はどうやってリネ君の荷物から原始大海の水を見つけたのだ。そうだ、そのせいで僕は誤った判断をしたんだからな。それともまさかここで嘘の証言をした。コーウェルのメモにあった仲間とはリネ君ではなく君のことだな。私は君はよくわかっているはずだ。どうすれば罰が軽くなるかを。ほらさっさと吐け。出ないと一生特別許可権と仲良く。私はただ言われた通りに慕ったリネに連続少女失踪事件の濡れ衣を着せ、ファディに容疑をかぶせる絶好の機会だろ。計画が露見し原始大海の水の秘密も公になった今、最も賢明な選択は警察隊の保護を得るため。いよう全て話そう。原始大海の水に人を溶かす効果がある。しかもこの原始大海の水っていうのは、私たちはずっとこれを売ってきた。随分と儲けさせてもらったよ。連続少女失踪事件。これってなんて残酷な奴ら。なんと浅はかである。この場にいる者を皆すぐに改めよ。オイラたち、これで帰っていいのか。それはそうだ。旅人パイモン、ちょっと待って。リネ、その口も聞きたくない、顔だって見たくないって気も。君は僕がファデュイだと知りながらも最後まで僕のために弁護し、無罪にまでしてくれた。そっか。でもいずれにせよ、僕は別に目的や下心があって君と接触してたわけじゃないんだ。これファデュイに身を置いてるのは、僕みたいな孤児とハウス・オブ・ハースの利益が一致したからに。あの時僕たちのお父様が、つまり召使い様が僕を迎えてくれ。召使いってファデュイの執行官のことだよ。ああ、そのもうここまで聞いてもらったんだ。昔両親を亡くした僕とリ、だから生計を立てるためにも路上でパフォーマンスする。僕は妹を連れて、そこからいくつかと。ショーは思いのほか受けが良くてね。食事の問題はひとまず解決。でもそれからすぐにある一人の貴族が僕をと。孤児からいきなり貴族の養子。ああ、運がまた僕たちの味方をして。でも養子を取ったのはその人が。ただ僕、彼は人の目を引くために僕を。それも別に後になって気づいたんだ。あるパーティーでのショーが終わった後、僕はリネットが同じ車に乗っていないこと。家に着いてしばらく経ってもリネットは帰ってこなかった。するとそいつはこう答えた。パーティーである大物の。フォンテーヌの法律でそういったやつって。外の人間から見れば単なる養子縁組の関係だからね。その大物とやらの邸宅の場所を聞き出してすぐに向かったよ。そこには月明かりに照らされた床の血痕と、暗闇に佇む召使いがもうそいつ。うん、リネットが被害に遭う前にお父様、いや君と私たちの利益は一致しているはずだ。
は貴族に裏切られたばかりの僕からすると、そのことでも、その直後に召使い様は僕、それでお前と妹はハウスオブハースに入ったってわけか。召使い様には何かご自身の計画があるみたいだ。あの方はスネージナや女皇の許可を得てる。フォンテーヌの神の心を奪った後、召使い様はその力を使って、まず予言を打ち破り、この国を救う方法を探すつもりなんだ。つまり、そいつも予言が本物だって信じてるのか？そう。ハウス・オブ・ハースは全力で、予言の危機に抗おうとしてる。そして今日の事件は、フォンテーヌ人が特定の水に溶けることを証明し、予言を裏付ける新たな根拠。ハウス・オブ・ハースは、召使い様も含めてみんなフォンテーヌ人なんだ。僕たちは自分の故郷を守ることを諦めない。何せ僕たち個人にとって、この世界とのつながりは家族であるみんな以外にもう故郷。マジックポケットを配ることから神の心を盗むことまで、全て予言をどうにかするためにやってたことなのか。大丈夫、分かってるよ。僕もただ言いたいことを伝えたかっただけだから。でも、たとえハウス・オブ・ハースにいても、僕は一度だって自分の意思を手放したことはない。僕はずっと正しいと思うことをしてきたんだ。この先、もし何か手伝えることがあったら、いつでも僕を訪ねて。この事件はまだ終わってないでしょ。私たちはこれで連続少女失踪事件の真実にまた一歩近づく。ん？どうかした？相棒。それに、こういう数十年も未解決だった事件を今回新しい手がかりが見つかったわけだし、水神の部下が芋づる式で解決してくれると思うぞ。え？そっか。うん。その返しは予想してなかったけど。でもまあ、あんたたちって、フォンテーヌに来た。ごめん。勝手に一人で舞い上がっちゃって。いやいや、ナビア。あんたたちと事件を調査してる時間は楽しかったよ。うん。まるで淀んだ水に新たな流れを、新たな希望を注いで、あはは、あたしってば、そうだ、送別会やろ。え、律儀にわざわざそんな。あらゆる大切な思い出に悔いを残すことなく、それにただ食事するだけであまり時間は取らせないから。ボスのナビアがおごってくれるってんならおいらは喜ぶ。それじゃあまずはフォンテーヌ邸に戻って、それから一緒にホテルデュボール。よーし、送別。 Yeah.